エルヴィン、お前が帝国に着くとは思ってもみなかったぜ。レスター。まあいい、人それぞれの道を進むさ。さあ行くぜ。ほら、ここを通すわけにはいかねえ。まだか、まだ橋は落とせねえのか。もうしばらくお待ちください。早くしてくれ、このままじゃやべえぜ。癒しの力よ。カルザス騎兵団の力、どこを見せる。この谷で朽ち果てな。負けるわけにはいかん。うわっ、これ以上進ません。これで終わりだ。くそ。たとえ命を落とそうともこれ以上は進ません。これに耐えられるか。やるな。なんだい、まだ手こずってるのかい。しょうがない坊やたちだね。漂流兵団イメルダ将軍か。漂流兵団の女将軍か。こんな時にまったく困ったもんだぜ。さあ、私が来たからには心配はいらないよ。よし、もう一息だ。みんな頑張るぞ。あんたがレオンの言ってた司令官かい。早速腕を見せてもらうとしようか。さあ、指示を出しておくれ。あんたの命令に従うよ。飛行部隊は私に任せな。ハイエルフがいれば楽に倒せるさ。あの女には近づかぬ方が良いようですな。
数よ吹き荒れろ。世の中まだまだ知らないことだらけだよ。すまぬ、レスター殿。キス、大丈夫か？これだけ時間を稼げれば、もう十分だ。無理はしないで引いてくれ。すまぬ、友よ。この借りはいずれ必ず。なかなかやるな。かの者に力を。剣を受け